かじゃおな。Woo!
Thank you.
7月の7日に行われた相談は、医師、看護師、トレーニングを受けた相談員などの霊感師で症状などを聞き取り、緊急性のある症状からすぐに病院を受診する必要性があるかどうを判断します。相談内容から緊急性が高いと判断された場合は、迅速な救急出動に対応、緊急性が高くなると判断された場合は、受診可能な医療機関や受診のタイミングについてアドバイスを行います。今後も専門医者の適正利用にご協力ください。冒頭にもお伝えしましたが、本日は情報伝達収集訓練といたしまして、シティレディオの埼玉の訓練会場から FM ラジオの生中継放送を行っております。放送内で防災キーワードを発表し、復帰になったキーワードを総合案内で伝えていただくと、ステージに景品をプレゼントするイベントも開催しております。この会場の下では数に限りがございますので、ご了承ください。スマートフォンをお持ちの方は、レッツライブのアプリをダウンロードしていただき、レッツライブを選択し、ぜひ生放送をお聞きください。この後、会場後方露天風呂にて、埼玉県防災航空隊による救出訓練が予定されております。訓練スペース周辺は危険ですので、ご来場の皆様の安全確保のため、会場内の一部を通行規制いたします。何卒ご協力をお願いいたします。見学される方は係員の指示に従い、安全な場所からの見学をお願いいたします。円滑な訓練進行にご協力お願いいたします。さて皆様、ローリングスタッフという言葉をご存知でしょうか。災害発生時の外部避難に備えて、医療、食料品や日用品を少し多めに備えておきましょう。日頃から自宅で利用しているものを少し多めに備えることで、災害時に自宅で生活することが可能になります。すぐに最小限備えるべき金額、量を保ちながら、多めに備えているものを日常の中で消費し、消費した分を買い足していくため、特別な準備は必要ありません。このような考え方をローリングストックと言います。この機会にぜひ準備を始めるのはいかがでしょうか。爆着完了。よし。爆着完了。了解。大丈夫。さらに送り込みます。了解。ジール、準備よし。もう少し準備してください。待ってくださいね。よし。ここで地震により倒壊した家屋で重要物に挟まれてしまった要救助者に対して懸念されているフラッシュ症候群についてご説明します。フラッシュ症候群とは、倒壊した建物などで地震の強さに長時間圧迫がつながれ、その圧迫から解放された後に起こる全身障害のことを言います。直接筋肉が圧迫されて損傷する場合と、圧迫による血流障害が原因となる場合があり、完全に血流が遮断されると筋肉は4時間から6時間で壊死し、壊死した筋肉細胞は大量のカリウムを出します。この状態で圧迫が解除されると、カリウムを含んだ血液が全身を巡り、重症の場合は心臓停止、急性腎不全などの症状を起こします。この症状は地震災害で多発する可能性があり、外傷なら重症に見えませんが、
険性があるため、要救助者に対して大量の輸液を投与して、症状悪化のリスクを抑える必要があります。このようにクラスター感染が疑われる現場では、救助活動を担当する部隊と医療機関が